秋広優人が一軍再昇格、試合前練習の開始時に姿なし。秋広はファームから移動して一軍に合流となるため、ベルーナドームの一軍試合前練習開始時に姿がなかった。状況からして急遽昇格が決まったと見られる。代わりに1日にプロ初登板初先発で6回無失点だったまたき哲平投手が登録抹消となった。またきはベルーナドームで一軍の試合前練習に参加し、杉内投手チーフコーチらと会話する場面もあった。秋広昇格したけど、まだ到着してないわ草。嫌がらせか、おせよとか言うんだろうな。ウレイニャのことで怒られたから焦って秋広あげたのかな。秋広まだ到着してないわ草。昨日の試合後に秋広呼んどけよ。これ、さっき秋広呼んだろ。秋広早速はめられてて草。阿部秋広は遅刻癖があるんでね。言いそう。ウレイニャはサード練習で坂本はストレッチのみだから秋広のぶっつけスタメンあるで。緊急昇格ってことは秋広が渋滞で間に合わなかったらウレイニャファーストになりそう。あれを見てまだ可能性感じてるならやばいよ阿部。X 見てもウレイニャ起用を擁護してるファンが見事に一人もいない。帰国するだけオドアの方が神とか言われる始末。ウレイニャまだ落ちないのかよ。ふざけてんのか。秋広が電車乗ってる可能性ってあるの？普通に考えたら車だよな。秋広ガス抜きにして愛しのウレちゃんを守る高度な作戦。秋広がベルド到着してないって。急に決めたんか？ご視聴ありがとうございました。